大型の台風14号はフィリピンの東にあって、時速45キロで北西へ進んでいます。今後も西寄りに進む見込みで、明日には比較的速い速度で沖縄や奄美に最も接近しそうです。沖縄・奄美では台風の接近に伴い、明日は断続的に雨が降り、激しく降るところもあるでしょう。また風も非常に強く吹き、沖縄・奄美とも30メートルの最大瞬間風速が予想されています。うねりを伴う高波に警戒するとともに、強風や高潮、土砂災害などに注意が必要です。